消せ、東京オリンピック反対。何やったのよ。それからもう今こんなに感染が広がっている状況ですけど、それにもかかわらず観客を入れて実施するっていうような、でその会場だけじゃなくて人が移動することによって感染のリスクがあると思うんですけども、そういう問題全然無視して、専門家の助言も無視して、開催をしようとしている。これはやっぱり注意しなきゃいけないと思います。日々刻々と変わるこの感染状況の中で、まだどのようになっていくかということは分かりませんけれども、組織委員会としては無観客も覚悟しながら、どのように示されても対応ができるようにしていきたいと思っています。